PCX がようやく修理から戻ってきた。今回はクラッチシューとクラッチスプリングの部品交換となった。バイク屋の親父の話では3枚あるクラッチシューのうち1枚が固着して全く動かない状態だったらしい。修理後1週間程度使ってみた。日によっては音が鳴る時もあったものの、音量的にもかなり改善されていた。また、修理前と比べて発進や中間加速もダイレクト感が増して気持ちよく走れるようになっていた。